おいカイドウ、そいつはうちの船長だ。まずはこっちの頭を先に潰してもらおうか。三刀流煉獄鬼切れ。これからやるのか俺の限界。俺はもう二度と負けねえから。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。俺にかなう気がしねえと気づいた時、お前は逃げるべきだった。俺はいずれ世界一の大剣豪になる男だ。九刀流アシュラバッケー王者の戯れ。ワンピースバウンティーラッシュ。